ットプリ TV 始まるよ。こんばんは。はい、リトルプリンスソフトテニスコーチの小村です。はい、今回は、ラケットの軌道について、はい、ちょっと解説させていただきます。まあ、力の向きっていうのが超テーマになってくるんですけど、力をうまくこう使うことでこ う, うまくラケットの軌道をねこう触れるようにしていこうというところで、まあ、簡単に言ったら内側から外側にというと、ただまっすぐ打ちたい方向に、まあ、ラケット出せばいいよっていうわけではないので、そういうのをねちょっと、ね、解説していきたいと思います。はい、では実際にね、解説していきたいと思います。はい、じゃあラケットなんですけど、ラケットの向きっていうのを今回テーマとしてやっていきます。まず打ちたい方向にこうまっすぐ面が向いてたらボールがまっすぐ飛んでいくっていうのは皆さんね、ご存知だと思うんですけど、じゃあどうやってまっすぐ出せばいいのか、そのまままっすぐ出せばいいのか、それとも下から出した方がいいのか、上から出した方がいいのか、それとも内側から外側に出した方がいいのかっていう、ところに関して、解説させていただきます。基本的にはまっすぐ当たればまっすぐ飛ぶのが、まあ、理論上ボール飛んでいくんですけど、うまく力を伝えるためにはまず当たるところのラケット面が後ろに向いている状態から、はい、基本的にはこの形、三角形作った形のままこのまま一回外側の方に向きます。なのでラケット振るときにまっすぐに振ろうとするのではなく、外側の方に振るような形からそこからまっすぐ持っていく形になります。この時にここに来たところでちゃんと当たるとボールはしっかりラケットが出せるというところと、さらに力が遠心力も加わることでボールはしっかりミートした時に力が伝わるのでボールが飛びやすくなります。これがまっすぐそのまま最短距離を意識してまっすぐ、要はラケット面から先に動いてしまうと窮屈になってしまって、今みたいにまっすぐ向いてるんだけどボールがちゃんと飛ばないという、はい、現象になります。なので実際ボール飛んでくる時もラケット1回外側の方ですね、外側の方に出すような形で振ります。だけど外側に実際出してそのまま外側の方にラケット面が向いてしまうと、そのまま、はい、右側の方に、はい、右利きの人が右側の方にラケット出したらそのまま右側の方に飛んでてしまいますので、それを防ぐためにラケットは1回前の方に出せる、ラケット面の力の方向が前の方に行くように、まずは後ろから右側から前という形に、こういう形でラケット面を外側に見せながらラケット振るような形をね意識してやってみると、実際スイングがね綺麗に、はい、いきますので、これ実際ちょっと実践でねやっていきますのでよろしくお願いします。ではお願いします。外側から、はい、実際外側に見せながら入るような形ですね。力は抜いててください。そのまま、はい、ラケットを、はい、内側から外側の方に見せた形で振っていくと自然にボールが飛ばせるような形になります。これ悪いでいきます、このまままっすぐ出していくと窮屈になってくるので、まっすぐ出してるんですけどどうしても力が伝わらないので、しかも苦しくなってしまうんですね。まっすぐ出してるつもりでもこうなってしまうから、そうならないように外側に、はい、ラケットを出す、形を意識しながら入っていくとラケットはしっかり振れるという形になるので、実際内側から外側に振っていただけるとボールはしっかり振れます。はい、ということでラケットを実際当たるときには内側から外側の方に向けていって振っていくというところを意識しながらやってみてください。